も見てくださってる方もきっと驚くほど簡単に作れるキーマカレーの作り方をシェアします。簡単に作れて、いつもより使うスパイスも少ないのに味は本格的。我が家にはインドの味をよく知るインド人の旦那様が漏れなくおりますので、味のジャッジも容易です。そして今回動画の最後に今回のレシピの炒め玉ねぎの全貌をお届けします。よそのお家の炒め玉ねぎ具合ってちょっと気になりませんか？どのくらいの時間炒めてるんだろうとか、どのくらいかき混ぜ続けてるんだろうとか、その炒め玉ねぎのノーカット版とともに私の初めて作ったインドカレー失敗談などをあれこれと語ってみました。お時間あればよかったらお付き合いくださいね。では作り方スタートです。今回は豚肉 300g を使い 3,4 人分のポークキーマを作ります。まずはブレンダーに今からお伝えする材料をざっくりカットして加えます。その材料は小さめサイズの玉ねぎ1/2、ニンニク3個、ニンニクと同量の生姜、青唐辛子2本、トマト缶大さじ3杯、カシューナッツ8粒です。青唐辛子がない場合は後ほど加えるレッドチリパウダーだけで辛さは十分だと思います。そしてカシューナッツはコクを出すポイントなので、できればご用意くださいね。ブレンダーにかけ終わるとこんな感じです。今日はキーマなので少しナッツの粒などが残っていても食べた時にほとんど気になりません。出来上がったペーストにターメリックパウダー小さじ1/2、コリアンダーパウダー小さじ2、クミンパウダー小さじ1、レッドチリパウダー小さじ1、そしてガラムマサラ小さじ1を加えてスプーンでよくかき混ぜます。そして同じブレンダーを使って豚肉をミンチします。スーパーで豚ひき肉が売り切れていたので、今回は豚の切り落としをブレンダーでミンチにしました。切り落としはキッチンバサミでざっくり切ってからブレンダーに入れています。いろいろと物価高騰ですよね。ミンチ肉も購入するより家でミンチする方が安く上がるので家計も助かりますし、引き具合を自分の好みにできるところも良いですよね。何より洗い物も一つで済むし、カットする手間も省けるので、忙しい時にとてもありがたい存在です。これで下準備はすべて完了です。次は炒め作業に移ります。お鍋に油大さじ2を入れ、温まったらドライレッドチリホールを2つ、スターアニスを1ホール加えます。スターアニスは豚肉との相性が良いです。そして最後にクミンシード小さじ1を加えて、スパイスの香りがふわっと上がってくるまで弱火よりの中火で炒めます。そこへ先ほど作ったペーストを鍋に入れて炒めます。途中、鍋肌に張り付くようになってきたら、少量の水を加えて炒め続けます。お鍋やコンロの種類にもよりますが、玉ねぎとスパイスがしっかり混ざり合って一つのマサラになるまで約5分を目安に炒めてみてください。よく炒められたら塩小さじ1とカスリメティ小さじ2を手で揉んで加えます。そして豚ひき肉を加えてお肉全体にスパイスが絡むようによくかき混ぜます。よく混ざったらお肉ひたひた程度の水を加えてチキンコンソメを1つ加えるのが隠し味。そして蓋をします。最初は中火、沸騰したら弱火にして約8分間煮込みます。その煮込んでいる間が私のちょっとした自由時間。使った道具を洗ってちょっとベランダの植物をめでたりケアするタイムです。私の愛するベランダ植物、ちょっと覗いてみますか？じゃーん。多肉植物です。最近ベランダに鳥さんが植物を食べに来るのが悩みです。よく見ると葉がつつかれたりちぎられています。私の最高の癒しです。さあ、コンロの前に戻って、時々蓋を開けてかき混ぜて、水分が減って焦げていないかチェックします。
はい、大丈夫そうですね。いい色に煮込めています。食欲そそるレッドカラーになる一つのポイントは、実は最初に油に入れたレッドチリホールなんです。水分もこのくらいで良さそうなので、弱火にして蓋をして残りの時間を待ちます。約8分経ちました。いい感じに油が分離してスパイスカラーになっていますね。そのサインを確認したら、最後に味見をして味の濃さを塩で調整します。そうしたら、ポークキーマの出来上がりです。約30分ぐらいで作れましたね。簡単じゃないですか？一度冷まして、時間を置いてから温め直すとより美味しいです。できたら、翌日食べる方がなお美味しいです。さあ、よそっていきましょう。今日は、私の好きな黒米を2本前に混ぜて炊いた黒米ご飯に合わせていただきます。キーマカラーにもぴったりなので、見た目もおしゃれで気分が上がります。わお、美味しそう。やっぱり自然光で撮ると、目で見たままの色が画面にもしっかり映ります。日本のカフェでよく見かけるキーマカレーはドライなものが多いですよね。でも実は本場インドのキーマカレーは今日作ったものよりももう少し水分が多いんです。なのでドライに作るとインド人夫からもグレービーが少ないなぁ、ライスと食べられないよなんて言われます。さあ、よそれたのでいただきましょう。美味しい。味が濃くて美味しいです。キーマは塩気が強い方が美味しく感じるんですよね。なので一口キーマを食べたら無性にキュウリが食べたくなります。これで日本人妻がインド人夫のために作るポークキーマカレーレシピは完。いかがでしたか？皆さんも作ってみたくなりました？この味を気に入ってくださると私も嬉しいです。では、もうちょっとお時間がある方は、今回の炒め玉ねぎの様子をノーカットでご覧になっていってくださいね。はい、ということで、ラジオ形式でお届けしますね。いやー、今でも覚えています。一番最初にインドカレーを作ったあの時の失敗を。一番最初に買ったスパイスは MDH のチキンカレーマサラだったんです。当時はあれだけでカレーが作れるって思っていました。確か、それプラス、クミンなどのホールスパイスをちょっと買って日本に帰国。そして、友人たちを家に招いて、インド旅の興奮冷めやらぬテンションで作って、みんなに食べてもらったのですが、今思えば、なんて水っぽい味のしないカレーを友人は美味しいと言って食べてくれたんだろう。と、本当申し訳ないことしたなって思います。今のパッケージは書いてあるかちょっとわからないのですが、当時のパッケージの後ろに英語でチキンカレーの作り方が書いてあったんですよね。当時は英語もままならなかったので、ネットを駆使して翻訳しながらその通りに作ったつもりなのですが、私が作ったカレーのスープはスパイスの香りのする水でした。いやー、私みたいな失敗された方いらっしゃいます？まあ、それがよくぞここまで上達したなと、自分でも本当思うほどのひどいカレーでした。スパイスを入れればカレーの味がするって思った人は、私だけじゃないと思いたいのですが、インドカレー、スパイスカレーで味の要は塩ですよね。そして、最初炒め玉ねぎ具合もほんと難しくって。インドのファミリーや友人から教わった炒めている最中に水を加えるっていうのが玉ねぎを炒めたいのになんで水加えるのって信じられなくて。もう今思い返すと面白いことだらけでした。今回のレシピの生い立ちはある日疲れ切っていたけど夕飯と明日の夫のランチを作らなきゃいけないという主婦あるあるの状況下で生まれました。もう全部ブレンダーに入れてブイーンとやっちゃえみたいな感じです。そしたら美味しいじゃんみたいな。
そして、チキンコンソメを入れるっていうのも、インドカレー作りに反している気がして動画にするのも気が引けたんですが、最近は作る経過がインド流でなくても、結果がインドの味で夫も満足すればいいのかなって感じています。それに、揃えるスパイスが少なくて簡単に作れる方が、真似もしやすいですよね。私にとって、玉ねぎを炒めたりじっくり料理することは、没頭できる時間で、ある種の癒しのようなところもあります。何も考えず、ひたすら炒めるので、もしかしたらストレス解消になるかもしれませんよ。まだスパイスから作るカレーにチャレンジしたことがない方は、よかったらそういう目的で始めてみるのも良いかもしれませんね。辛さで汗をかいて発散にもなりますし。と、全然炒め玉ねぎのことを話していませんでしたが、今回は全部混ぜたペーストで一気に炒めているのですが、こんな感じに放置の時間も結構多いです。そして、見ていただいてもわかるように、結構鍋に張り付いて少し焦げているのも通常運転です。炒めている最中の水ちょい足しも、一度ではなく何度かしてるのも気づかれたかと思います。玉ねぎのペーストを炒めるのは少しコツがいるようで、間違えると玉ねぎ味が残ってしまうのですが、今回のレシピでペーストでも成功しているのは、玉ねぎの量が少なめにしているからだと思っています。その点も試される方は注意した方が良いかもしれませんね。小さめの玉ねぎの1/2の1個を使用しましたが、大きい玉ねぎでしたら1/4の1個などに変更した方が良いかもしれません。そろそろ炒め玉ねぎも終わるので、このラジオ形式も終わりに近づいてきました。途中左から右に流れてきたアニメーションはインド名物でした。最後までご視聴くださっている方が何人いらっしゃるかわかりませんが、ここまでお付き合いくださり、ありがとうございました。炒め玉ねぎもそんなに真剣にずっとかき混ぜ続けなくていいんだって、スパイスカレーって意外と簡単かも、と思っていただけたら動画を作った回があります。そして、スパイスの水のようなカレーを作った私でも、回数をこなせば美味しく作れるようになったので、一度失敗して懲りてしまった方も、よかったらこれを機にまたチャレンジしてみてくださいね。右上のタイムカウンターも、玉ねぎを投入したところからちょうど5分を回りましたね。もうお肉を投入できる炒め具合です。ではでは、そろそろお別れです。また次回の動画でお会いしましょう。